大納言忠義の子中山忠光を首相に擁して大和十津川に挙兵したいわゆる大和義挙は、波乱の多い維新史上においてむしろ小さな事件に過ぎなかった。それが直接あの時の革命に大きな影響を与えたとは考えられない。しかし革新運動の前衛的展開としては多大の意義を持っていたのだ。藤本鉄石、松本慶道、吉村虎太郎ら初めの同勢は34人。いかに特殊な知性による戦術を取ったとはいえ、これではあまりに無謀に過ぎていた。それを彼らは知らぬはずはなかった。したがって彼らの行為は全てが犠牲、殉難であった。新時代建設のための革新的な動向を生むために、自身らの功利心を離れて、彼らは悲壮な死へ飛び込んでいったのだ。今般、上位ご祈願のため、大和表へ行幸を仰せいだされ候らいぬ。これにより、忠節を心がけ候我が輩一同、ご先方として大和へまかり下り、乱世を迎え奉らんため、今日発行の段、事情候我につき、有志の徒は庄を奴限り、方向寺道場へ遅滞なく参着いたさるべきものなり。8月14日、先の侍従、中山忠光。こうした劇を飛ばした彼らは、表面の理由を以上の事情に借りて、すでに旗揚げの準備を整えていた。兵器弾薬は藤本、松本、吉村らがあらゆる手段を尽くして大仏境内の演舞場に隠していた。お供は後を慕うばかりが芸ではない。我々は完全と先導を受けたまわるのだ。と言っていたが、再び京都へ帰楽しようと考えている者は一人もいなかった。我々が勅情を報じて大和河内に義旗を翻せば、地方の豪士民衆は風を望んで馳せ参じる。敵たる者を討ち、幕吏を中滅してさらに東に兵を移せば、もう天下は戦乱だ。いかに合体派や薩長の二藩がもがいてももう遅い。自分らはそこまでの口火をつける仕事をすればそれでよいのだ。それから先は京方も将尉を捨てて大同し、関東討伐の大軍を起こすに相違ない。しかしその時には自分らは大和の山野に明けに染まったむくろを晒しているのだ。との考えが一同の心底であった。まだ就職を帯びるには早いが、白銀のように澄み渡った中空にかかっていた昼を欺く月光の中を、この下闇を縫いながら同志は一人ずつ集まってきた。その夜彼らはある廃案を集会の場所に決めて最後の防御をすることになっていた。いよりの中の光景は外の風雅な月景色とはにもつかぬものであった。灯す明かりの描き出す様々の陰影が大きく小さく長く太く、人々の姿をさながら鬼どもが集まってでもいるように地位の壁へ揺らがせていた。床を前にしているのはまだ20歳そこそこの青年講師忠光であった。その右に座っているのは年の頃40余り、額のはげ上がった髪を肩まで垂らした儒者とも武士ともつかぬ人物であった。気品はあるが片方の目がつぶれて、本骨たくましいこの人物は刈谷藩の松本慶道であった。
数多い志士の中でも急進派の曹操、備前の藤本鉄石と並び称されていた。鉄石と彼とがこの義挙の事実上の頭目になったのも偶然ではなかった。忠光の左に座っているのが吉村虎太郎であった。長身の美男子で、いかにも意思的な一文字の薄唇に鋭い眼光は、鉄石、軽道に次ぐ首領の一人としても立派な貫禄を示していた。その他、集まる者20人余り、皆顔見知りの同志ばかりであった。一同の席が決まったところで、虎太郎は、さて、これで今日の不参届のなかった同志は全部集まりました。友林光平は法隆寺の実家に帰っております。また、藤本先生はご多幸中です。と報告した。一同は黙って聞いていたが、藤本先生はどちらへご多幸中ですか？と藤田病が不安げに尋ねた。年配、閲歴、学識、武勇のいずれの点から見ても、軽道ですら常に先生と呼んでいる鉄石が、その世最後の会合に顔を見せぬのが、途中に物足りなさを感じさせていた。軽道は意味ありげに微笑して、先生はただいま備前にあられる。が、先生ほどのお方が、我らの行動が耳に伝わる以上、いずこの地にあられても、必ず数日おいでぬうちに本営に参着されるに相違ない。先生は我らと生死を誓われた方、さらさらご心配なく。と答えた。一同はこの言葉を聞いて急に明るい顔になった。鉄石の一心にはそれほどの辛抱が集まっていたのだ。それから様々なことが密にされ、結局守兵の鷹など論ずるに足らず、進んで河内大和に乗り込み義軍を集めればよい。出発は明日正月と決定された。あくればその翌日、忠光は早朝前述の檄文を書いて、これを軽道虎太郎の二人に渡し、正月の刻限を見計らって平伏のまま館を出た。宝光寺の道場にはもはや同志34名が集まっていた。いずれも鎖片びらに身を固め、甲冑を用意しているものもあって、ものすごい殺気がみなぎっていた。一同は忠光を囲んで出陣を祝う杯を回し、虎太郎は悲痛な調子で自死を漏洩した。神戸を巡らせば僧帽たり何和城、放送また聞く都見の声、単身一遍人知るや否や、家境を夢見ず帝京を夢む。これはかつて彼が寺田屋事変のため船牢に入れられて自藩に送られた時の自作であった。やがて一等は馬上の忠光を遠巻きにして、人目に立たぬように粛々と宝光寺を出発した。伏見の二船丼や魚久の義経で大阪までお呼ぶ船で下った一行は、翌朝、土佐堀上安橋に上陸した。そこから再び早船を仕立てて堺に下り、いよいよここで戦時武装をした一同は、吉火のついた金利高張を先頭に押し立てて、行安の中を進軍した。朝霧は次第に晴れて、輝かしい光が差し始めた。その日の昼前、一行はひとまず狭山池尻の法恩寺という寺へ入って陣を敷いた。そして
物の一丁と離れぬ北条陣屋を威嚇して武器を提供させた。その夜半、一行は再び進軍を開始したが、その時には近隣から馳せ集まった者を加えて150人になっていた。牛三つ時に三日市を過ぎ、早朝、川上村、日与山、関心寺に到着した。山門の前まで来ると、忠光は静かに馬を降りた。この寺には南光の首塚があったのだ。忠光、慶道、虎太郎の三人は塚の前にひれ伏して祈願を込めた。と突然、門前の方が急に騒がしくなって、何やら叫び合う兵たちの高声が起こった。三人は思わずきっとなってその方へ目を向けると、そこへ獅子たちから父のように慕われている鉄石が、下僕一人を連れただけで、馬もろともびっしょりと汗をかいて追いついてきた。おお、先生が!と三人も同時に喜びの声を上げた。慶道と虎太郎とは鉄石のそばへ走り寄った。遅れまして、遅れまして、なんとも。と、風織烏帽子に柿色の素帆を置き、太刀を履いた聖句鶴のような鉄石は、丁重にまず忠光へ礼を述べた。この備前の池田家に仕えた経六社の子は、少年の頃すでに勤能の志を立て、文学の運用を極め、天心独身流の剣と長沼流の兵学とにその記載を謳われ、多年多くの同志を指導するのに寝食を忘れてきた。鉄石は47年の心の憂いが一度に晴れたというような明るい顔をしていた。傍らの濡れ縁に腰を下ろした鉄石は、いやもう今日の日のために生きながらえてきた拙者。と目にうっすらと涙さえ浮かべたが、やがて静かに微笑して、遅くはなりましたが、その代わり少しばかりの土産を持参いたしました。下僕の者に背負わしてまいりましたが、と源吉という連れてきた力士上がりの中僕を呼び、その肩からどっしりと重たい麻袋を下ろした。中は言わずも知れた軍用金だ。結構なものを片付けない。と三人も微笑した。義軍にとって気がかりのものは軍用金であった。鉄石は一同と行動を別にして、実はその調達をしていたのであった。一党の支柱鉄石が加わったので、これで最高幹部は全部揃い、士気はさらに奮い立った。文久三年8月17日、一行は五条の代官鈴木源内をほふって桜井寺に引き上げ、直ちに代官所管の土地を朝廷の直轄とし、五条政府の組織に取り掛かった。鉄石は総裁の立場に置かれた。彼らの騎士は今や鮮明された。一党の歓喜はまさに天をついた。ところが19日になって、京都からの秘宝は一同を愕然とさせた。大和行幸中止、長州失脚、七教の都落ちがそれであった。一同は騒然となった。しかし鉄石は、かねて考えられていたことじゃ、と言って動じなかった。相次ぐ秘宝、それは和歌山藩の攻撃であった。どうせ衆か適せぬ、討ち死にだ。と皆覚悟を決めた。天剣、天の川辻が彼らの死闘の場所に選ばれた。
それからというもの、大勢に包囲された一党は散々に戦い抜いた。浜の川辻から鷹取へと、次第に奥地へ追い詰められてゆくうちに、同志はバタバタと倒れていった。そして9月25日、落日惨憺、薄墨色の黄昏時を敗戦で同志と別れてしまった鉄石は、最後までともする源吉と二人で、わし屋の宿に向かって忍びやかに山路をたどっていった。二人はこの宿にたむろしている紀州勢へ切り込む覚悟を決めていたのだ。宿の宿の本陣、日浦屋の裏口に忍び寄った二人は、行けという鉄石の叫びもろともに切り込んだ。やがてドドーンと鉄砲の音がして、硝煙の薄らいだとき、そこには全身を蜂の巣のように打ち抜かれている二人の死骸があった。隊長金沢坊は死骸を眺めて畏敬の色を表し、藤本鉄石だとつぶやいて死体を床の前に安置させた。文久三年9月25日のことであった。文化14年の生まれであるから年47歳であった。明治になって重視を送られている。